今回はあの冷蔵庫を壊すと出てくるプリンをゲットします。みんなはプリン手に入れたことあるかな？ないとしたらグッドボタン、あるという天才はチャンネル登録で応援してね。どうもこんにちは、レイさんでーす。今回はこの秘密のお留守番の初期地点にあるあの冷蔵庫あるじゃない、あれをどうにかして壊すとプリンが手に入るらしいんだ。でも冷蔵庫を壊すやり方に関しては情報が出回ってないので、今回何としてでも成功するべく動画班に協力してもらおう。ちょっとなんかずっと洗浄されてるんだけど。動画班は僕が拷問してます。何が拷問してますだよ。一人はさ黒焦げで、もう一人はただ純粋なイチゴなのに。帰宅部くんはここで足を洗ってもらいます。じゃあ最初そうだな、クロッキーに聞こうかな。今回あの冷蔵庫にプリンが入ってるんだけど、それ以外何が入ってると思う？冷蔵庫には解体したやめろそれ、マジですぐピー音を入れさせようするんだから、マジでこいつやってんな。次エナちゃんに聞こっかな。じゃあエナちゃんは今回冷蔵庫のプリン以外何が入ってると思う？お菓子の家が入ってるかもしれないです。あーめっちゃ美味しそう、それ食べてみて。次ココアに聞こっかな。冷蔵庫にプリン以外何が入ってると思う？他の変身するような食べ物。変身するような食べ物、それあれじゃん、こっちの冷蔵庫で開いたら見れるやつじゃんそれ。まだ拷問してるな。帰宅部にも聞こっかな。そこで帰宅部はプリン以外何が入ってると思う？冷蔵庫に。私が始末した人間の入っているので深くは詮索しないでください。すぐこいつマジだよ。というわけで実際に検証してみよう。スタート。まず今回は壊す方法として一番シンプルなやり方を試させてほしい。みんなでタックルして壊そうと思う。まあ動画班と一緒に重い食べ物で頑張ってやっていけばきっと壊れると思うから、そう信じて実際にやってみよう。スタート。じゃあみんなでっかい食べ物いったなってみて。よし、じゃあライさんはパイナップルでいきます。見ての通り強そうだねこれ。これだけあれば、あいけるいける、絶対いける。オッケー。クロッキーはかぼちゃ、エナちゃんドラゴンフルーツ、他のお二方が一体何で来るかだね。帰宅部はまだ幽閉されてるかも。マジかよ、まだ幽閉されてんのか。ココアさん、あなたにとってのでかいはそれですか？でかいです。でかいですか。皆さんでかいと思ったら高評価ポチッと押してください。コストコのピザかも。アメリカサイズのピザだったらでかいね、これでもね。帰宅部さん、あなたにとってそれがでかいんですか？私は普段分子とかそういうものを扱ってるんですよ。それと比べたらめちゃくちゃでかいです。言ってんだこいつ。わけわかんねえや。よし、じゃあみんな3、2、1、5ナイスでここをタックルしてひび割れ作っていこうか。あ、すごい、すごい、帰宅部がちゃんとでかいのに変わってきた。いきます。3、2、1、いけ、飛べ、いけ、いけ、まだだ、まだ、ライさん諦めない、ジャンプ。そう、マジ？こんなトゲトゲなやつでぶつかってんのに、かすり傷一つもつかないんだけど。絶対黒焦げに来る。色が不健康、この大根。ちょっと待って。中途半端に黒いんだよ。なんか色が汚い。泥みたいになってる。わかった。ダメだ。じゃ、ライさん、このでかいのでちょっと。すごい！待って、パイナップルが刺さってる。うわー、どうした？下に刺さっちゃった。え、待って。待って、クロッキーがいる、下に。この映像の下にクロッキーがいる。クロッキーでジャンプして、ジャンプして。いるいるいる。クロッキーがいる。何してんの？うわ、飛んできたクロッキーが。ちょっと待って、もう一回飛んで。マジで？グリッチして。おー、すげえ飛んできた。なんで？なんで君らいんのそこに。なんかもういろんな都市伝説起きすぎだよ。じゃあライさん、次、このエイリーになったスイカで行くわ。トゲトゲになってしまったスイカで。あれ、微妙だ。よし、次行くぞ、行くぞ。タックル行くぞ、行け、行くぞ、頑張れ。意味がない、なんでだ、マジかよ。案の定というか、なんというか、ダメだったね。となると他のやり方で壊すっていうことなのかな。わかった、冷蔵庫ってドアがあって開閉できる仕組みだから、小さい食べ物で隙間に入れば、もしかすると冷蔵庫を壊さずともプリンを手に入れることができるかも。とりあえずやってみよう。スタート。多分キャビアだったらうまくいくと思うんだ。はーい、超ミニマム。どうやったらジャンプいけんのかな、ここ。早開け。またなんか早開けんかいくらって言ってるよ。ちょっと怖いな。どうやってさ、行くんだ？なんかさ、でも中にクロッキー入ってるんだよ。あー、ちょっと待って、入らない。あれか、キャビアだとダメなのかな。わかった。ライさん最近手に入れた板チョコ使おうかな。イエーイ、板チョコで行くぜ。まあ、これ細いから逆にさ、いけると思うんだよ。ほら。どうやってみんな入ってきたのここ。なんか二人さ、なんか冷蔵庫勝手に中入ってんだよ。どうやって冷蔵庫中入ったの？知りたい、知りたい。あっと、スネオクロックユー。それはね、マインクラフトのね、コマンドなんだよね、それ。そしたら、まずこの20万の情報商材を買って、それを友達に売るんだよ。マジ悪徳商法だな。ボーンってやって、バーンってやって、ドカーンってやるんですよ。マジで1ミリも内容が入ってこないんだけど、それ。冷蔵庫
庫のドアカでタップルしてぶつかる瞬間に冷蔵庫ボタン開くとたまに成功するよ。マジで？ってことはこれジャンプして入った。ほんとだ、すげー、入った、うまくいった、勝った。ちょっと待って、見て見て、シャベルみたいにさ、なんか潜る、中に潜れる、これすげー、初めて見たこれ、すげー、なんか中に入る。でも初めて知った、冷蔵庫の中ってこうやって入るんだね。あ、出れるんだ隙間からも。へえ、これか。入れない。え、めっちゃ簡単に入れて、あ、すごい、入れそうじゃん。おお、すげー、ここは入れそうじゃん。大ジャンプしたら出れました。冷蔵庫開けて閉めるんだよ。そしたら入るよ。あ、入ったじゃん。すげえ。でもさ、ちょっと待って、皆さん、思い出してほしい。ここにナイさん、プリンを探しに来たんだけどさ、プリンなくない？プリンがない。あれ？ドリンクしかない。冷蔵庫ってこんな広いんだね。ね、最近の冷蔵庫こんな広いらしいね。まるで僕の心のよう。待って、わかんねえ。ダメだ。プリンがガチでない。マジか、ダメなのか、これの。プリンなら9と4分の3番線に行けば。それ、ハリーポッターね。マジかよ。ただ入るだけだとプリンって手に入らないのか。となると、やっぱり壊さないといけないわけだ。わかった！機関車を頑張って脱線させて、冷蔵庫に突っ込ませれば、さすがに壊すことできるんじゃないかな。神頼みでやってみるぞ。スタート！よし、みんな、この機関車、脱線させるんで、協力よろしくな。ちょっと、まったりのところでやっていこうか。よし、脱線するためにちょっと心当たりあるものにみんな切り替えてほしい。ライさん一旦さ、この板チョコでちょっと頑張って脱線させてみるから、やってみる、先に。ライさんこれでやってみる。多分ね、いけると思うんだ。これで。は？は？は？くぐって終わった。いつの間にかこんなことになってんだけど、どうした？なんかライさん、ただ説明教えてるだけなのに、なんでこんなぐちゃってやってんの？エナちゃんが透明になってる。どうした？何があった？何これ？新しい。氷です。またなんかレアなもの持ってるよ。ラパンで溶かしました。すげえ、溶けるんだ。またエイプリルフール限定キャラだ。みんな、もう一回、あれではこっちぶつかるよ。機関車脱線させるよ、今度こそ。この向きに脱線させれば、板チョコぶつかると思うから、一回やってみるか。まだ。来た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 、やったー、これでいける。脱線する。ダメだったー、マジかー。次はカップケーキでいくぞ、これ頼む。いやー、次こそうまくいくと思うんで、みんな高評価チャンネル登録で成功を祈ってほしい。お願いします。よし、ゲットだぜ。いけ、ぶつかれー、頼む、脱線してくれー。ずれるだけ、諦めない。第3は足パラまでいけるだろう。これが最終手段だ。あ、もうこれ脱線確定だな。線路の下は行っちゃった。線路の下入れんの？本当に線路の下入ってんじゃん。いけ、違う、なんか違うけど、あー、痛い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 、やばいやばいやばい、あー、踏まれた。難しいかこれ、ダメだったか。マジか、ドアが開いても冷蔵庫破壊することできなかったな。もしかすると壊す以外の方法でプリンが手に入るのかもしれないんだろうけど、誰か分かる人いたらコメントで教えてくれ。というわけで、ここまで動画を見てくれて本当にありがとう。 X や TikTok もやってるので、よかったらフォローしてもらえるとめっちゃ嬉しいです。あと X で支援家ライトミュージアムで募集してます。ライスさんに素敵な絵を描いてくれると嬉しいな。では次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。